こんにちは、角川のりこうです。本日のテーマは、紫陽花をきれいに飾るポイントということで、早速本日の飾りがこちら。はい、ということでまずは本日のテーマになったこちら。6月から7月、ちょうど今の時期の季節の風物詩ですね。実はですね、このチャンネルで紫陽花いけるの多分初めてでして、面白いお話とか、あとは綺麗に飾るポイントなんかを今日はご紹介していければなと思っております。で、いつもですとお花、こっちの器に入れて飾り紹介しているんですけど、紫陽花はめちゃくちゃセンシティブなお花でして、どのぐらいセンシティブかというと、五条悟が死んだ時のジャンプ派対コミック派の SNS、あの時くらいセンシティブですね、この子は。で、何がセンシティブかというと、水揚げがとっても悪いんですね。もうすでにこの2輪もちょっと怪しいですね。この一番大きいのはしっかりと水が上がってくれてるんですけど、これ水が下がると、この花首の部分から下にくたっとへたってきてしまうんですね。ですので、なるべく水は、こういった浅めのものよりは、もうできるだけ水がたくさん入ってるような深めの器、そういったものに生ける直前まで入れておいた方がいいです。あとは後ほど綺麗に飾るポイントとして、水揚げのテクニックなんかもいろんなものがあるので、そちらもご紹介していければなと。で、皆さん、この紫陽花の色って何で決まるかご存知ですか？まあまあ有名と言いますか、聞いたことあるんじゃないかなとは思うんですけど、この紫陽花の色というのは土の pH で決まるんです。酸性の土で育つとこういった青色になり、アルカリ性の土で育つと赤色になると。で、そうやって土の条件下によっても色がいろいろ変わることから、この紫陽花の別名は八千花なんて呼ばれています。ちょっとおしゃれですよね。そして紫陽花といえばこのポンポンした姿、これが一般的だと思うんですけど、実はもともと日本に生えてた紫陽花というのは、こういった形ではなかったそうです。これ私も手間おじに教えてもらって、で実際に調べて知ったんですけど、もともと日本に生えていた原種の紫陽花というのは、こういった学紫陽花になりまして、この学紫陽花が海外に出て品種改良された結果、こういった手まりのようなポンポンとしたお花を咲くようになって、それが逆輸入的に日本にまた入ってきて、このような紫陽花が定着したと。で、これも知らない人は面白いんじゃないかなと思うんですけど、皆さんが花びらだと思っているこの部分、これは実は花の一番外側につく萼という植物の器官になりまして、花はというとですね、この真ん中のポチョンとついたものなんですよね。これが厳密には紫陽花の花にあたると。で、ここでさっきの学紫陽花見ていただきたいんですけども、こちらはですね、真ん中に花がたくさん密集していて、で、みんながよく間違える本当の花だと思っている花びらのような萼、それが外側にふわっと展開していると。ああ、だから学紫陽花なんだって思った方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、これがまたちょっとややこしいのがですね、この学紫陽花の名前の由来が、今お話しした植物の器官としての萼ではなくて、真ん中の花を囲うように額縁みたいな感じで広がっていることから、学紫陽花という名前がついたんですって。ですので、学紫陽花漢字に書くと、額はこっちに当たるんです。ということで、このように紫陽花のように花に見える額は装飾花なんて呼ばれています。まあ実質花みたいなもんですよね、これは。つくづく植物は不思議だななんて思います。ということで、紫陽花というと一般的にはこういったフォルムのものになりまして、他の品種で言うと、今ご紹介した学紫陽花や円錐形状にこの装飾花がモコモコモコっと展開した柏葉紫陽花なんかも有名ですね。これはつい先日私も NHK の草加でこんな感じで一作いけてます。あとは夏場から秋にかけて色がちょっと変色してきて、アンティーク調っていうんですかね。こちらもすごく美しい色をする秋色紫陽花なんて種類もあります。特にこの秋色紫陽花はドライフラワーとしても人気なので、皆さんももし行ける機会がありましたら、フレッシュな状態で行けた後にドライフラワーとして2度楽しむのもいいんじゃないかな。今日はそんな今が旬の紫陽花を使ったちょっとした爽やかなお花いけていければなと思っております。続いてこちらが鳴子蘭、またの名を鳴子百合甘所なんて呼び方もします。ちょうど今の初夏の季節感と、あとは爽やかな紫陽花に合うかなと思って取り合わせてみました。で、このスッキリとしたフォルムと色合いがどんなお花とも合いまして、この植物もですね、葉っぱの裏側、こちら側にこのヒゲみたいについてるの分かりますかね。ここに小さな花をつけるんですね。ただこの植物の場合はその花を楽しむというよりは、やはりこの葉っぱとして楽しむことが多いです。ということで今お見せしたこのヒゲみたいなところなんですけど、これはもう花が散って落ちた部分になるので、あんまりついてても綺麗じゃないというところで、引っ張るとプチンと取れるんですけど、こうやってね、生ける前にヒゲ全部取ってあげた方が丁寧ですね。これがまた気持ちいいんだ。こうヒゲを抜いてるような、プツンと取れる。気持ちいいということで今日はシンプルにこの2種類のお花と、器がこちらガラスの花入れ使っていこうかな。
だんだんね、やっぱ暑くなってきたので、今回のお花と合わせて皆さんに涼を感じてもらえるような、そんな涼やかな作品にしていければと思います。よし、そしたら早速、アジサイをきれいに飾るポイント、水揚げのテクニックをいくつかご紹介していこうかなと。で、本来ですと、こうやって水につけてない時間、極力避けたいんですけど、ネタバレすると今日一輪水中華にしようかなと思うので、これ1本だけ落としちゃいますね。で、この子で水揚げのいろんなテクニックご紹介していこうかなと。さっき水揚げ処理したおかげで、今ピリッとまた戻ってるんですけど、多分みるみるこの花首くたーっとなってくると思うので、できるだけちゃちゃっとご紹介していきますね。まず一つ目、使わない葉っぱはもう事前に極力先に落としてしまいます。そうすることで余分な水分葉っぱに行かないで直接花の方に来てくれるので、たくさんついてるよりはマシになるっていうところで、特に水に浸かってしまいそうな下の部分はもう全部落としてしまうと。ただ、アジサイはやっぱこの葉っぱも魅力の一つというか、ついてるとアジサイらしいですよね。ですので全部剥げちゃうとそれはそれで寂しいので、難しいところではあるんですけど、下処理としてはこんなところかな。で、ここからご紹介するテクニック、併用が効くんですけど、かなりの、有料級っていうところで、まだチャンネル登録がお済みでない方は、この機会にポチッとよろしくお願いいたします。で、まず一番簡単なのは、いつも私がやっている水の中に茎をつけて、その中でパチンと切る、いわゆる水切りという水揚げの手法ですね。アジサイを短くいける場合は、私は水切りだけで済ます場合も多いんですけど、長い状態でいければ、やはり水切りだけだとちょっと不安かなと。で、次によく私がやる手法が、下の部分の茎をですね、半分ないし、十字に割ってあげる。こんな感じ。これもこのチャンネルではよくやってる手法なんですけど、普通に切るより水に接する面積が広くなるため、水揚げが良くなります。で、そういったところで言うと、さらに下の部分を、ハサミの腹とかハンマーとかで叩いて潰していく。ちょっと見えないか。こんな感じですね。下の部分細かく叩き潰すというイメージよりは、繊維に沿って細かく裂いていくような、そんなイメージで叩くといいです。これも先ほどと同様、水との接する面積が広くなるので、水揚げが良くなると。で、ここまではアジサイじゃなくてもよくやる水揚げの手法なんですけど、ここから一つ面白いのがですね、まずこの茎の部分を半分に割ってあげて、で、片方の部分を落としてしまう。そうするとこんな感じで半分に割れたかと思うんですけど、アジサイってこの茎の中に白い綿のようなものが詰まっているんですね。で、この綿みたいな部分をハサミの先とかで、見にくいか。こんな感じでほじくり出すと。いて、刺さった。いていていて。いていて。こんな感じかな。こうすると水揚げが良くなるそうです。これ一番私よくやる手法ですね。割って中の綿を取り除いて、水揚げ剤って薬剤があるので、それに1秒ぐらい浸して深水につけてあげると、割とシャキッと上がってくれますね。多分ネットとかで切り花、水揚げ促進剤なんて検索すると色々と出てくると思うので、あとせっかくなので3つほどご紹介しておくと、この上の花とか葉っぱの部分を新聞紙で包んで、軽く濡らしてあげて、この切り口に火を直接当てて焼くんですね。下がもう黒く炭化するぐらいまで焼いて、でその後水につける。で、しっかり水が上がったところで炭化した部分を切り落としてあげる。そんな水揚げ手法や、同様に新聞紙で包んで水で濡らしてあげて、沸かしたお湯にですね、茎を2、30秒ほど浸してあげる。で、その後に深水につけてあげると、これも湯揚げといって一つの水揚げの手法になります。あとは多分浸透圧とかの話になってくると思うんですけど、切り口に明板を塗ってそのまんま水につけるなんていうやり方もあるそうです。一番の手軽さで言うとやっぱこの中綿を取って水揚げ剤につけるっていうのが楽なんじゃないかな。あとは本当に水が下がってしまっていた場合は、今ご紹介した下の部分の処置してあげた後に水を茎の部分で浸すのではなくて花まで沈めてしまう。で、一晩ぐらいそうしてあげると多分この葉っぱとか花からも水吸うんですかね。これも一回やったことあるんですけど結構シャキッと戻ります。そんなこんなしてる間にこの花水下がってくるかなと思ったんですけど結構強いな。全然水下がってないですね。そんなところでぜひ参考にしてみてください。よし、それでは実際に生けていきたいと思います。もうね、作品自体はあっという間だと思うんですけど、まずは先ほどちょっとネタバレしたんですけど、この小さなアジサイを水の中に沈めて水中華にしていこうかなと。沈めた時にしっかりと水が見えるような位置で生けていきます。で、水に沈めた場合は水が下がっていても全然問題ないので、水切りだけでいいかな。水をしっかり見せたいので、邪魔な葉っぱは落とそうかと思ったんですけど、こんな感じでチラッと外に出てもいいか。多分他のお花生けた時に邪魔にならないんでね。そしたらあと残り2輪のアジサイも生けていくんですけど、ここでちょっと考えなきゃいけないのが、片方はボテッと大きくて
もう片方は今沈めた一輪と同様ちょっと小ぶりですよね。で、生け花ってやはりバランスがとっても大事なので、どうやって生けていくかっていうところで、大きいものを真ん中にポンと置いて軽いものをスッと飛ばすか、逆に軽いものを中心に添えて大きいものをふっと飛ばすか、これどっちでもいいと思うんですよね。一般的には中心部分ふわっと作り込んで軽いものをふっと飛ばすととっても軽やかに映るんですけど、アジサイだけでいけるとこんな感じの方がいいのかな、やっぱ。ただ今日はナルコランもいけるので、こういう感じでいけてみようかな。大きいのが中心に来ると器と相まって中心部分がすごく重たいバランスになりまして、ただ逆に大きいものをスッと飛ばしてしまうと中心のボリュームに対してかなり重心がこっちに偏ってしまうと言いますか、ちょっとバランス的にこっちが重い印象を受けてますよね。なので痛し返しでちょっと難しいんですけど、ただあんまり張らせないで少しスッと伸びるようなこのぐらいのバランスであればまだこっちに倒れかかってるという感じはしないと思うので、今日はこの立派なものを少し飛ばしていこうかな。こっちの方がかっこよくなる気がする。あとはこちらの場合ちょっと水揚げが心配っていうのもありますね。スッと飛ばした後に水が下がってしまったらものすごくかわいそうなお花になってしまうので、ですのでこれは口元にポンといけていくと。で、これも口元なので水が芯が下がってしまってもそこまで目立つ部分ではないので、水切りだけで大丈夫なんじゃないかな。ここまで短くしていけてあげればしっかりと水も吸ってくれると思うんでね。あら、かわいい。もう本当にちょっとしたお花ならこれだけでいいですね。そしたら今お話したようにこちらの大きいアジサイを少し飛ばすようにいけていく。飛ばすとしてもこのぐらいなのかな。スッと飛ばしてポンと咲くような。で、そしたら先ほどご紹介した中綿を取っていけていきましょうか。半分に割って中の綿をほじくり出す。浮いてるとハサミが刺さりそうで怖い。ちょっとやりにくいな。はい、こんな感じですね。そしたらこれをスッと飛ばしていくと、こんな感じかな。で、ちょっとしたお花でしたらもうちょっとバランス整えてこんな感じでもうアジサイだけでも綺麗に飾れると思うんですけど、少し今寝かせたのはここにあえてスペースを作っています。で、ここのできたスペースにこちらのナルコランを生けていく。まずは生ける前にここのヒゲの部分を全部取ってしまうと。で、まず1本目は口元、この辺りにふわっといきましょうか。ですのでちょっと短めですね。中心からふっと広がるような感じで。で、まだこの辺りも寂しいのでもう1枚も引き締めるような感じで生けていく。ちょっと手前にも使いたいな。これ手前にぴったしか。ここぴったしですね。で、花瓶との接点、口元部分はこのアジサイで締まってるので、あえてここ開けるっていうのもありかもしれないな。そうすると風が通るのでガラスの水中花と相まってすごく爽やかに見えるかな。ということで今日の構成としてはこうやって水中花と合わせてアジサイで中心部分ふわっといけて、でもそれだけで完成でもいいんですけど、こういった葉物、こういうのをスーッと飛ばしてあげるとよりスケールが大きくなるのと爽やかに映るので、これも良ければ参考にしてみてください。ということでこれでアジサイを使ったちょっとした涼やかなお花が出来上がりました。はい、いかがだったでしょうか。皆さんにも初夏の量をお届けできていたら嬉しいです。本日の動画が面白かった、ためになったっていう方はチャンネル登録や高評価をポチッとよろしくお願いいたします。それでは本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。